車中にお願いします。定住港へのご理解、ご協力をお願いします。ご注意ください。お問い合わせは播磨屋橋サービスセンターまで。
お
いはできませんので、あらかじめ両替のお知らせの上、ご乗車いただきますようお願いします。次、止まります。お忘れ物のないようご注意ください。